世界絶滅光線エネルギー僕は僕はサムソン。者たちを癒したまえ。ものの剣となれ。強くなれたのかしら。
ントダウン開始じゃ。3、まずいぞ。かの者に力を。かの者たちを癒すたまえ。隙だらけだな。また強くなったぞ。
力がみなぎってきた。俺は強く勝負。大丈夫だよ。